はい、今回はですね、ちょっとトイレの洗面台、の排水パイプが壊れて排水が漏れているところを見つけました。ここですね。ここ、錆が出て、こんな感じ。で、この後排水漏れてしまうので、この排水管を交換したいと思います。外していきますね。